白鴎大学からの入団、背番号120、塚田隆之。指名をいただいたときは、いまいち実感というものが分からなかったんですけど、こうやってユニフォームを着させてもらって、改めて来年からプロの世界で戦っていくという自覚が持ちました。この後 の、 自分の行動で、試合下であったり、投げるタイミングであったりも変わってくると思うので、そこは自分の覚悟を持って、やっぱ強気でやっていきたいと思います。自分としては、強気なピッチングスタイルと、変化球のキレ、特にスライダーというものを欲していきたいので、そこを見ていただければと思います。目標としては、やっぱり同じチームの一員になる西選手や佐藤選手のようなタイプになりたいとは思っています。まずは育成からのスタートということなので、一日でも早く試合下選手になり、ファンの皆さんの前で堂々と投げられるようになればと思います。応援よろしくお願いします。ビーズ TV をご覧の皆さん、はじめまして、オリックスバファローズの塚田隆之です。やっぱり気が引き締まる思いといいますか、やっぱり来年からプロの世界で戦っていくんだなという自覚が持てました。まずは自分は育成選手なので、まずは支配下登録を目指して、その後は、ゆくゆくは勝利の方程式の一角になれるような選手になりたいです。自分の持ち味はやっぱり強気なピッチングスタイルと変化球のキレというところがあるので、まずは変化球のキレというところを見ていただきたいです。これから試合下登録を目指して、また一軍でも投げれるように努力していきますので、応援よろしくお願いします。